もう私もやっぱり、これまで生きてき、て、まあ振り返ってみるっていうとあっという間に過ぎてしまったような気がするんでございますけれどもね。いや私だって若い時ありましたこれで。まあなんですよ、恋に溺れる18歳なんていう時があったんでございますけれどもね。今じゃ風呂で溺れる8歳そんな状態でございますけどね。まだ何も知らない18歳、今では何も覚えていない。よくこんなことをやってるなと思うんでございますけどもね。会場の笑いを集めるこの落語家さん、名字にあたる定号は寝床屋、名前は道楽、周りからは道楽師匠と呼ばれ親しまれています。アマチュアの落語家さんなのですが、あちらこちらでお声がかかり結構忙しいのです。お会いをいただきました。驚くんじゃねえぞ。ね、そら200両だ。あー200両嬉しいね。なんだねこんなに。まあ、お尻の周りがあったかくなった。やっちまったのか。最初めんで大丈夫だよ、私はおもらしパンツ履いてんだからね。そして今回カメリアホールで行われる朗読劇東京大空襲への出演のお声がかかりました。朗読劇は空襲で家族を亡くした人たちの聞き取り調査をもとに10万人が命を落とした惨状を綴っていきます。どうにかこの場に間に合いました寝床屋道楽でございます。あの当時は国民学校の4年生、戦争がだんだん激しくなるので子供たちは足手まといになるから疎開をさせようというわけで、私は宮城県の山奥に疎開をしました。疎開先で気持ちいい思いをして東京の方角の空を眺めては涙に暮れる日を送っておりました。そんな時に両親とそれから兄弟3人家族5人を失った戦災孤児の一人でして寝床屋道楽、本名中島邦夫さんは昭和9年12月東京都浅草区で生まれました。学校に上がる時に当時は木佐方町、今は浅草5丁目と言いますが、そこで学校に行くようになりました。帝国陸海軍は本8日未明西太平洋においてアメリカイギリス軍と戦闘状態に入れ、専属国民学校へ入学した昭和16年の12月8日アジア太平洋戦争が始まります。その戦争は昭和18年に入ると戦況が悪化、昭和19年9月、4年生の中島少年は学童疎開をさせられます。私たちは宮城県の刈田郡東刈田温泉という、疎開先は宮城県南西部蔵王連峰の入り口に位置する東刈田温泉でした。そんな遠くへ行かれたということでどんな思いがあったんでしょうか。食べ物もろくなものがないし、そういう生活をしたことがなかったから寂しい思いもありましたし、うん、寂しさを紛らわせてくれるのは家族からの手紙でした。父親が持たせてくれた筆箱とともに今も大切に手元に保管しています。ところが昭和20年3月6日の手紙を最後に家族からの手紙は来なくなりました。不安な気持ちで過ごしていた8月、終戦を迎えます。多くの友達は9月頃から家族が迎えに来て東京へ帰ってきました。中島少年の家族は3月10日の大空襲以来消息を絶ちました。東京大空襲は東京の街を焼け野原にしました。その中には孤児になった子供がたくさんいました。戦後調査された孤児の数は
全国で12万人以上に上ると言われています。心細い思いをしていた11月も終わる頃、やっと引き取ってもらえることになりました。とび職をしていた私の血のつながりはないわけですけど、遠い親戚なんですが、そこのうちに引き取ってもらって、家は杉並にありましたが、近くに公立の中学校がなかったため、区の委託生として私立杉並中学校に入ります。だいたい飛びのうちだったらですね、もう、そのくらいの年になったら下で働かせるっていうのが普通だったと思いますが、上の学校に行くのを許してくれたんですね。高校は中央大学附属杉並高校へ進学しました。高校出てからの就職という話になりますけど、どんなお仕事に就かれました？当時親がいないというのは結構就職にハンデがあって、民間のところではそう取ってくれない。最初は防衛大に行けと言われ、しかし親を戦争で死なせているのにでも行けないなと思ったから、そしたら先生が、裁判所のですね、速記官という新しくできる仕事だったんですけど、そこを勧めてくれたんで。当時落語はラジオでよく放送されていました。中島さんは落語に家族と過ごした下町のぬくもりを感じたので、聞いているうちに覚えてしまいました。裁判所の速記官という仕事について1年目、後輩の歓迎会で落語を披露しました。この日が初めて人前で落語を語る記念すべき日になりました。昭和35年、25歳の終わりの頃、職場の後輩と結婚しました。給料安かったから2人で働いて、やっと、生活ができる。何しろ、6畳一間6,000円、そうすると1人分の給料を半分以上取られちゃうわけですよね。その世話になったうちには仕送りをしなくちゃならないとか。苦しい生活の中で3人のお子さんを育てました。そして裁判所の速記官を務め上げ、平成7年定年を迎えます。その後、地域に根ざした落語をしたいという思いで川崎市中原区を拠点にし、仲間のアマチュア落語家を招いて武蔵寄席という落語会を開催するようになりました。趣味の落語とは別に、平成21年に川崎市中原市民館自主企画事業で行われた川崎中原の空襲・戦災を記録する会に参加します。平成24年に A4 版150ページを超える川崎中原の空襲の記録が完成しました。その後、中島さんは川崎中原の空襲・戦災を記録する会の代表になりました。中原空襲記録する会の中島といいます。空襲跡を訪ねる3回目なんです。今向井ヶ原の駅ですけれども、ここから平間まで歩くと結構2時間くらいかかるかなと思ってますが、そこ皆さんと一緒に。川崎で、これだけの集会ができたっていうのは、やはり今市民がね、戦争はもう絶対に嫌だという声が広がってきたなという感じがしましたね。もう二度と戦争はしない国、それを守っていきたいと思います。平成29年11月地元に根付いた落語と始めた武蔵寄席の第40回公演が行われました。道楽師匠の小学生の孫、その名も孫道楽さんと、父親の稽古を見ていて落語を覚えた長男の小道楽さんも講座を務めます。僕のおじいちゃんじゃありません。あの人はまだ死んでいませんから。
いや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 、例えばですね、このお風呂場を掃除するんでございましたら、こちらにありますこのバス岩ペット。あ、なんだそのただの岩ペットって。え、あ、金がいらねえってこと。いやいや、そうじゃない。それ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 、取った取った、おおおおおおおいやー、楽しかったね。ところで喜助、ちょいと借りたいものが。お、お待ちどうさまでございます。こちらが2両でございまして、こちらが5両で、こちらが10両、こちらが15両、20両、30両、50両。いやいや、そうじゃない、タバコの火が一つ。失礼をいたします。ありがとうございました。ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。すいません。いやいやいや、お客様を送り出した後、関係者たちで打ち上げが行われました。乾杯。どうもお客様、どうもありがとうございました。ありがとうございました。まあ、マフラーも下手だしね。お客さんどうですかとかって目合わせて、一区切りついたところで一言ずつご挨拶です。道楽師匠は私たちの職場の、OB 会の組織があって、そこの全国の沖縄から北海道まで全国の親分なんです。親分。で、私たち子分でその手伝いをしてるんですけど、厳しい中にもすごく優しく怒るんですよね、これがまたね。優しく怒るっていうところが素晴らしい男だなと思うんですよ。第1回は本当に全部で多分35人かな、お客様、神明神社で始めたんですけれども、それでまあ仕方なく付き合ってきた。全然優しくなんか怒られたことない。大体怒られるってことはないんですから、こっちが怒る。こっちが怒るんだ。よくまああれでいろんなところへなんとかの長だとか会長だとかって言ってやってると思うような人ですけれども、支えてくださる方がたくさんいて今日まで来たっていうことはやっぱりいいことだったんじゃないかなというふうに思います。これからまあいつまで続くか分かりませんけれども、少しずつまた積み重ねをしていきたいと思っておりますので、どうぞよろしくお願いいたします。今日はありがとうございます。12月、道楽師匠は83歳になりました。年が明けて2月、市民館で中原空襲展が開かれています。今日はその初日、新聞記者のインタビューを受ける姿がありました。家族はみんなできればのんびり暮らしたいんですけれど、自分が置かれた立場からしたら、まあ、今言わなくちゃいけないことは言っていかなきゃいけないかなと思っているところですけどね。平和でなければ笑いはない、その思いを胸に道楽師匠は明日へ歩み続けます。